皆さんこんばんは。海外メーカーとの交渉スペシャリスト、林和夢と申します。本日はですね、私がもう一つ、毎日やっておりますこの TikTok の方もですね、なんと300本の動画の方がですね、上がりましたので、本日はですね、TikTok300 本のね達成についてですね、皆さんにシェアしてみたいと思います。もし本日の内容にご興味ある方はぜひ最後まで、ご視聴ください。それでは早速始めていきましょう。 Let's get started。はい、そうですね、早速、本日のコンテンツの方を始めていきたいと思います。私はですね、YouTuber としてはですね、すでにまあ600本以上のですね、動画の方をアップさせていただいておりますので、もう本当に1年と10ヶ月ぐらい以上はですね、もうすでにやっているんですけども、昨年のね、終わりぐらいからですね、この TikTok の方もね、実は毎日始めておりまして、その TikTok のね、動画が300本越しまして、今大体ね、本日時点で312本ぐらい上がっているので、10ヶ月以上毎日継続していることになります。画面に見えているのが私の TikTokのアカウントなんですけども、現在ね約469人のフォロワー、私はねほぼ誰もフォローしてませんので、勝手にフォロワーが増えていってる状況ではあるんですけども、最初はねビジネス系の喋りっていうのねずっとやってたんですけども、最近はね仮想通貨系のトークがね結構視聴回数が多いことが分かってですね、最近はね TikTok の方ではねほぼビットコインのチャート分析の方をですね毎日上げてるんですけどもね、地味にねファンがついていろいろコメントをいただいたりとかするようになってきておりまして、より若い多分20代とか10代とかそういったね、層の方々はですね私の TikTok の動画を見てくださってフォローしてくださってるんだろうなというふうに思います。またこの YouTube でですね、もうちょっと年齢が30代40代50代というところもね見てくださってるんじゃないかなと思うんですけども、 TikTok の方もですね YouTube 同様日々毎日やっておりましてね、楽しみながらやっております。私の中でですねコツコツやっていってるだけですので、 TikTok とかもですねすごい方とかっていうのは本当にね100万人とか何十万人とかっていうねフォロワーさんがいらっしゃる人がいっぱいいると思うんですけども、私はね TikTok の中でもですねこちらのところおっさん TikToker みたいな感じで、もう本当にね40代超えているTikTokerとかなかなかいないと思うんですけども、そういうところでですねガチでビジネスの話とかを結構やっているんですけども、だんだんとねフォローしてくださっている方が増えていっている感じですかね。なのでですねこうやってねゼロからね何かをやっていくとねだんだんとね育っていくんですね。 TikTok に関しても当然ながら私は1円も儲かってませんし、マネタイズっていうのは一切できてないんですけども、いろいろねアイデアはありまして、今後ねこういったところからですねいろんな動線を作っていこうと思っていますので、全くね一つのね重要なブランディングを作っていくためのチャンネルとして使っております。これもね一つの立て積みだと思ってます。 TikTok にしろ YouTube にしろメディアマネにしろですね、自分のメディアを今後持っていくっていうのはですね非常に重要だと私は考えておりますので、こういったね活動っていうのはですね今後も続けていきたいなというふうに思っております。このようにですね今後はね個人であってもですね自分のチャンネルを持ってですね自分が思っていることなどっていうのをですね配信していくことができる時代になってきてるわけですね。はい、なのでね最近ではね芸能人とかもテレビでですねテレビ局から番組の枠をいただいて決められた番組でトークをしていくっていうことではなくて、ご自身でですね YouTube のチャンネルを作ってですね自分の好きなことをね配信していく、そういったことがねできる時代になってきましたし、今はですね視聴者の方もですね自分で新聞とかね番組表を見てテレビ局が決めたテレビ番組とかを見ていく時代でもなくなったと思ってます。本当にね自分が見たい人、自分がフォローしたい人からの情報を取っていく時代になってきてますので、そういった意味でですね自分のチャンネルを持っていろいろ情報を配信していくっていうのはですねこれから生き延びていくためにマストだなというふうに思っておりますので、今後でもね私もね TikTok のこのチャンネルっていうのはですね私よりもより若い方々が相手のチャンネルですので、まあ、それはそれでね非常にまた楽しくやらせていただいております。 YouTube にしても TikTok にしてもね毎日私が継続できてるのはですね私のスタッフさんがね頑張ってこうテロップ入れとかしてくださってるんですね、かなり頑張ってやってくれてまして非常にね助かっております。そういったね、スタッフのね、サポートがありながら、私もね、毎日こうやって続けることができているんですね。はい。ということでですね、何事もね、縦積みが重要です。TikTok の方もですね、今300本以上の動画が上がってますし、YouTube の方も600本の動画合わせるとね、もう900本以上のですね、動画っていうのはですね、ネット上にわずか1年足らずでですね、できているわけです。本当にね、世の中やるかやらないかということになってきますのでですね、私は常にですね、行動していく方向で動いていきます。視聴者のであるあなたはですね、行動する派ですか？それとも、やりたいけどやらない派ですか？こういったことをね考えて一日でも早くですね行動の方をしていく方がいいと思います。ということでですね本日はですね私の TikTok もですね300本のね動画をアップすることができましたので、
こちらの方もシェアさせていきました。もしね、YouTube 見てくださっている方で、私のね、TikTok 見たことないよっていう方はですね、ぜひ概要欄に貼っておきますので、こちらの方見てみてください。主に最近ではですね、まあ、投資系のコンテンツが多いんですけども、少しはね、参考になるではないのかなというふうに思っております。はい、それですね、本日の、コンテンツは、以上となります。本日のコンテンツが良かったと思っていれば、ぜひ、いいねをよろしくお願いします。また、チャンネル登録の方もぜひこちらの方からよろしくお願いします。また、Twitter の方もですね、ぜひこちらの方からフォローしていくと幸いです。また日々稼ぐノウハウについてメルマガの方も配信しておりますので、ぜひこちらの方もご登録ください。それでは本日のコンテンツは以上となります。 Thank you guys watching and I see you guys tomorrow. Bye.